朝、パンを温めたらパサパサ、そんな経験ありませんか？実はある人でまでふわふわのまま食べられるんです。方法は簡単。パンを温める前に水で軽く濡らしたキッチンペーパーで包むだけ。これで乾燥を防いで、中までしっとり、外はふんわり。トーストじゃなくても焼きたてみたいな食感に。今日からあなたのパン時間がちょっと幸せになりますよ。パンは湿らせてチンでふわふわキープ。